未来圏が挑む新たな技術、実現すれば世界が変わる。未来の入り口ちょっと覗いてみよう。アイマス未来予想図。私は未来圏アイマス、名古屋大学未来材料システム研究所、略して未来圏の研究内容を紹介していくよ。今回は画期的な電子顕微鏡の研究について。人が肉眼で見える限界、それはだいたい 0.1mm から 0.5mm と言われている。細い髪の毛くらいかな。もっと小さな世界を見るには顕微鏡を使うんだけど、一般的な光学顕微鏡ではマイクロメートルの世界まで、さらにその先、ウイルスや原子といったナノの世界を見るには電子顕微鏡を使うんだ。光学顕微鏡では光を利用するけど、電子顕微鏡では光の代わりに電子線を使っている。電子線の波長が光の10万分の1以下だから、光学顕微鏡のおよそ1000倍もの分解能を持っていて、ナノの世界 0.1 ナノメートルの原子も見えるというわけ。今回紹介する研究は、その電子顕微鏡の電子線にレーザーを用いることで電子を活発化させ、ナノの世界で起こる電子の超高速なエネルギー変化を時間軸で捉えることができる超時空間分解電子顕微鏡の実現だ。空間分解能を超えるような小さな構造材料はこれまで静的にしか計測できなかったが、時間と空間の4次元情報を入手できるようになったことで、さまざまなナノ構造を解析する手法として画期的なことなんだ。それではここで超時空間分解電子顕微鏡の研究をしている桑原誠准教授に話を聞いてみよう。省エネルギー技術やエネルギー変換材料などの、高高度化にはナノスケールの物性、特性を理解すること、またそれを使った構造を制御するということが重要になってきます。そこで今回、速い高速現象の局所的な情報というのを捉えるような、そういった分析装置を開発しました。装置の作成自体は日立ハイテクさんと共同で行いまして、それを組み上げるというところは名古屋大学で行って、高品質なパルス電子線を透過電子顕微鏡へ応用することで、ピコ秒の時間分解能とナノメートルの空間分解能を実現しました。今回の開発した装置というのは、この日本オリジナルの技術っていうのは非常に多く含まれております。そういったところで世界と戦って日本の研究力を向上させるようなところへも貢献できたらなと。この超時空間分解電子顕微鏡によって新たな発見や原因を解明でき、社会のさまざまな課題の解決につながるといいよね。ではまた次回。